ニュースマグビです。サッカーの本田圭佑氏が謎のビジネスセミナーを開催していたことを週刊ポストが報じています。そこで本田氏は、今回はあえて大企業の社長は呼んでいません。次世代を変えられる方だけをお呼びしているなどとスピーチ。投資をテーマに皆さんに集まっていただいているのでとも熱く語りました。最近では経営者としての活躍も注目される本田さん。仮想通貨ビジネスへの関与かとも噂されますが、サッカーでの活躍こそ期待したいところです。雑誌のニュースを動画でチェック、ニュースマグビ。